きました。完璧ですね。ケンチです。今回は南海本線の新間宮駅にあります南海そばで夏限定メニューで飲もうと思います。蕎麦屋のおつまみとして生ビールセット税込み600円っていう、もうとんでもないというか、蕎麦屋の出すメニューではないだろうっていうぐらい本当に最高なメニューなんですが、あとですね、もうこのおつまみ単品オール250円税込みっていうのはすごくいいですね。鶏の唐揚げ、枝豆、フライドポテトっていう感じで、まあその250円なんですよ。私が今回注文したのはこちらですね。限定商品、季節限定ということで、ニラ、温玉、ラー油、麺、だし、冷やしニラピーカラ550円税込み。これから暑くなるじゃないですか。暑くなった時に熱いものを食べるのか、そう、それはそれでいいと思いますよ。冷たいものを食べたいということはあるじゃないですか。その時にこれ冷やしっていう、はいはい、ということで今回は期間限定として冷やしニラピリ辛、こんなメニュー私初めて食べるんで、これをそばでしょうと、あとはですね、アルコールとして生ビール、ハイボール、日本酒、ビール回数券、スーパードライジョッキ缶もジョッキ缶も登場したんか。いや、もう私はね、もう間違いなくこれ日本酒ですよ。日本酒合計900円、チェック。最近入ってくるんですよね。昔までは当然現金しかなかったんですが、私はもうこの交通系スイカ、はいはいよ。あ、すいません、お願いします。お酒は缶冷や、冷やで来ました。さあ、私は今回はちょっと別の席でいただきます。いや、楽しい。お酒飲んだ後って正直な話、お腹すくんですよいただきます。冷やです。冷やっていうのは要は常温になりますね。で、お箸をゲット。南海そばって言ったら、箸タワーってあったんですね、南波駅のところ。でも今コロナになって、もう全てが箸袋になりました。まあ、これはもうでも仕方ないですけど、でも箸タワーっていうのもね、もう普通に見られた光景だったんですよ、過去はね、過去は。でも今になったらもう今後ないだろうなって、こう情景っていうか、ないですよね。ではこれ器自体がキンキンに冷えてます。これ、ここ大事。まず香りから、だしの香りがしますね。いや、もうだしの香りでちょっと一杯飲みましたけど、私の中ではこの南海そばってもう数百回来てますよね。数千回って言いたいぐらいかもしれません。小さい頃は来てるんで。でもまあ、その数千回ってなかなか言えるレベルないで、数百回。なんかこの四川風のラー油が出てきました、んと思いましたけど、いや、かけるんでしょうね。この辺り味変で、後ほど。これ、温泉卵になるんでしょうか。まずはちょっとお蕎麦からいただきましょうか。注文してすぐ出てきたんですが、初めに茹でられた麺かなと思ったんですけど、食べた感じは生麺から茹でられたような、なんかこの食感、ものすごく弾力があるっていう。そばの方ですけども、シャリシャリってするんでしょう。そばも結構ね、10割そばに近いぐらいの感じじゃないでしょうか。いや、なんかいろんな粒子が入ってるんですよね。まあ、この辺は私の感覚です。まあ、表現の仕方っていうのはいろいろあるかと思います。で、次はこのニラです。ニラだけいただきましょうか。じゃあニラ。なんじゃこりゃ。なんか冷たいニラって初めて食べた。で、こんな感じなんだ。ものすごくシャキシャキして美味しいです。
なんかニラって言うとイメージ的にはすごくニラレバ炒めとか熱いものに、それの熱いもので食べてるなんか風味と冷たいそのまま、なんか不思議な感覚。次はこの冷たいおそばと冷たいニラをいただきます。うまっ、これは新感覚ですね。あ、そばとニラ合うわ、うん、でもなんかネギそばって言うたらそばってどっちかというとふやふやの一歩手前ってイメージあるじゃないですか、うん、もう結構入れられて、あとサイドに入れて出てくるっていうね。うん、今回南海そばのこのそば自体はものすごくいい、だ本格そばのお店っていうかそんな感じがします。ですから ちょっとね卵をトロッとさしてからいただきます。うわー、これうん、いや完璧ですね。さっきのラー油のシーンをちょっと撮るのを合わせましょう。ちょっと書きたんですね、そのラー油のがかかった状態でいただきます。うん、このアジア感が出ますね、スープ。おお、毎回何分かかるんですか、エキスパーのスタートして私ははしご酒した中でもうちょっと食べたいな、もうちょっと飲みたいなって、その中で利用させていただくことが多いです。でも普通に昼ご飯としてもいただくことがあるんですが、その時は飲むことはありません。いろんな使い方できますよね、エキスパーって。もう最後のとろみのところあれですか、もう今度はもう一気にいただいちゃいます。うまっ、最高、ごちそうさまでした。美味しくいただきました。嘘はありませんかと聞けたらどんなに楽だったでしょうか。